こんにちは、ジーリプトです。本日も仮想通貨、ブロックチェーン界隈のグッドパンダからバッドパンダ、チャートなどをまとめて見ていきたいと思います。このチャンネルの動画はコインポスターの提供でお送りしております。コインポスターが主催するアジア最大級のブロックチェーン、Web3 カンファレンス、WebX が今年も日本で開催されます。開催日は8月28日から29日、東京のザ・プリンスパークター東京で開催されます。今年は去年以上の規模で超ビッグゲストも来るとのことなので、Web3、ブロックチェーンに興味ある方は間違いなく楽しめると思います。なんとなく雰囲気知りたいという方は、去年の WebX 動画も期間限定で開放してますので、そちらもぜひ見てみてください。で、またこの WebX のチケットに関しては、このチャンネルからの購入で 20% オフというキャンペーンを行っております。概要欄のリンクから飛んでいただくと、通常価格よりも 20% オフで購入できるようになってますので、少しでも興味持った方いらっしゃいましたら、ぜひリンクから飛んでみてください。あと、ここから通常通り界隈の状況を見ていきますと、昨日の米国のビットコイン現物 ETF のフローは、結果としては全体でマイナス 0.64 億ドルの純流出を記録しています。内訳としてはグレースケールの GBTC がマイナス 0.39 億ドル、インベスコギャラクシーの BTCO がマイナス 0.2 億ドル、バルキリーがマイナス 0.15 億ドル、他がビビたる増減となっております。全体での連続純流入記録は19日でストップとなりました。まあ、やはり先週から潮目が変わりましたね。一方、香港の ETF はいつも通りプラマイゼロとなっております。あと ETF 関連では、全世界の先週の仮想通貨系投資商品への流入額が20億ドルに到達したのが話題になっています。これで5週連続の純流入となっています。またイーサ系の投資商品は約6900万ドルの純流入となってまして、3月以来最高の純流入額となっています。米国のスポットイーサ ETF 承認の影響と見られてますね。まあ、米国の ETF は今週はマイナススタートとなってますが、また1週間を通してプラスで終われるのか注目となっております。あとはビットフェネックスのアナリストが、スポットイーサ ETF への流入額は、ビットコイン ETF の 20% ほどになるだろうという見解を出したことが話題になっています。これは金の ETF が複数立ち上がった時を例に出してまして、まあ、その時も各ファンドはポートフォリオのバランスを取るために、資金を各 ETF に分散させたと。まあ、だから今回も同じような動きがあるんじゃないかという予測のようですね。まあ、先日も KSRT3 のアナリストがですね、まあ、スポットイーサ ETF への流入はビットコインの3分の1から4分の1くらいになるみたいな見解を出したのが話題になりまして、まあ、その時も同じようなことを言いましたけども、まあ、ビットコインとイーサはね、商品が違うんで、まあ、個人的にはね、ファンドがこの通りに動くのは考えづらいのかなと思ってます。まあ、これもどうなるんでしょうかね。まあ、スポットイーサ ETF の取引開始後の動きに注目ですね。あとはこちらも先日、ロンドン証券取引所 LSE に初めてビットコインとイーサの ETP が上場するというのが話題になりましたが、まあ、その後無事取引開始されたようなんですけども、まあ、現在ほとんど支持されてないようです。まあ、これはデータがないんですけど、まあ、5月28日に取引開始されてから、総取引量が50万ドル程度しかないと、まあ、ウィズダムトリーが 59%、21シェアズが 41% になっているとのことです。まあ、取引量で50万ドルって、まあ、その米国の1日のフローの1000分の1くらいですよね。まあ、相当小さい規模になってます。まあ、やっぱり米国以外では厳しいんでしょうかね。ファンド自体の知名度もあるかもしれないですけど、まあ、香港も未だに盛り上がってないですし、まあ、米国以外はほとんど期待できないのかもしれませんね。ビットコインの価格は現在6万8000ドルあたりを推移しております。昨日起こったことでは、欧州議会選でフランスのマクロン政権が得票率で2倍以上の差をつけられて大敗、解散総選挙となりまして、一時ユーロ安に傾きました。ただその後、ECB 総裁のラガルド氏から、金利は一直線に下がる道筋ではないと、金利を据え置く期間が複数があるかもしれないという発言がありまして、まあ、利下げに慎重な発言だったことから、またユーロは格好を戻してます。米国債金利は 4.45 を推移しておりまして、ナスダックが 19,070 と ATH 更新、S&P500 が 5,360、ダウ平均が 38,860、金ゴールドが 2,300 ドル、日経平均が 38,860 円、ドル円が 157.2 円となっております。金ゴールドは先週から若干戻しております。個別株の方では、Apple が OpenAI との提携を発表したんですが、内容がですね、iPad に数式を書くと勝手に計算してくれるとか、まあ、特に画期的なものがなくてですね、まあ、事実売りというよりも、失望売りみたいなものも相まって、まあ、Apple の株や仮想通貨の AI 関連銘柄が軒並み下がってます。また、イーロンがですね、Apple が OS レベルで OpenAI と統合した場合、私の会社では Apple デバイスの使用が禁止されますと、これは許容できないセキュリティ違反ですと、X に投下したのも話題になってますね。まあ、OpenAI とイーロンの確執、未だに続いてますが、まあ、こちらもどうなるのか注目となってます。ビットコインの先物の方では、先ほど11時くらいの
1000ドル幅の急落でロングの生産が目立っております。 OI が全体でマイナス 1.2%、 額としては355億ドル相当、先週から減少傾向にあります。比率としては全体ではショートが 53.0%、 マイナス目はロングが 63.2% と、こちらも先週から引き続き下売りになっています。今後の指標としては、本日6月11日に米雇用統計、6月12日に米消費者物価指数 CPI、 6月13日に FOMC 米 PPI、 オーストラリアの雇用統計などが控えております。市場全体で見ると重要指標を控えながらも各指数が反発している状態、仮想通貨市場単体では先日の米雇用統計、また中国の金買いストップから回復しきれてない状態なのかなと思います。チャートだけ見ると7万ドルの攻防に弾かれて、また6万8000の底で耐えてる形ですが、先週とは状況が一変してるんで、短期では厳しい展開になるんじゃないかなと思いますね。米国の ETF もちゃんと流出が目立ってますし、需要指標も控えてるんで、無駄な上書きはしない方が良さそうです。6万8000で再度反発すると、また上への期待が少しは出ますが、ここ下抜けするとなると6万6000。場合によっては6万4000あたりまで見えてくる形になってます。あさっての FOMC、米 PPI まで耐えられるのか注目ですね。あとはイーサーですね。イーサーの価格は現在3560ドル、BTC 建ては0.0523と、先週からさらに下がっております。先物の方では、OI は全体でマイナス 1.0%、額としては156億ドル相当、比率としては全体ではショートが 55.2%、マイナス目はロングが 77.2% と、こちらも下売りになってます。こちらも特にファンダもなくてですね、BTC 建ても下がる一方ですね。スポットイーサー ETF もあれから落とさたありません。チャートの方ではビットコインに釣られて3600を下抜けしてまして、次3400の攻防に向かおうとしております。BTC 建ても 0.05 あたりを見てる方いそうですけども、それ以下に下がってもおかしくない展開なので、このテクニカルはあまり過信しない方がいいのかなと思いますね。これも ETF 取引開始待ちになると思いますが、今後反転できるのか、イーサーの進捗に注目ですね。あとここからその他の動向になります。一時期流行ってた分散型 SNS、ファーキャスターの人口が激減してるのが話題になってます。5月下旬に 1.5 億ドルの資金調達を発表した時は、1日500万件以上の投稿があるほど盛り上がってましたが、そこから半月後の現在では5分の1くらいになってしまってると。ただ競合のレンズとかと比べると、まだ比較的マシだみたいな見解もありますね。ワープキャスター、ビタリックが頻繁に使ってて押してるんで、マシなんだと思いますけど、Web3SNS、動画配信サービス、今までもね、たくさん出ましたけど、ずっとユーザー維持してるところなんてないですからね。私を含め、触る人も、最初は興味本位で触りますけど、その後 X とかね、YouTube とか TikTok みたいに、ずっと居座り続けることってまあないですから、運用はね、本当に難しいと思いますね。あとは同じく Web3SNS のフレンドテックが、フレンドチェーンの立ち上げを発表したのも話題になってます。先日ベースチェーンから離脱すると発表したのも話題になりまして、どこに行くんだろうと思ってたんですけど、これの布石だったようですね。詳細は明らかになってませんが、チェーン立ち上げ後はフレンドトークンがガス代として消費されるようになるとのことです。フレンドの価格は各取引所ごとでだいぶ差があるんですけど、この発表から一時的に上昇してまして、アプリ内の価格では現在 0.75 ドルになってます。時価差が500位あたりですね。いつ頃リリースされるのか分かりませんけど、今割と熱いベースチェーンを離れても成功できるのか注目ですね。あとはユニスワップが元コインベース幹部を最高法務責任者に採用したのも話題になってます。SEC との裁判に向けた準備とされてます。就任したミナリック氏はですね、100万人に1人の人物、アモリーが私を信頼し彼の足跡をたどり、DeFi と業界全体のために彼が長年行ってきた素晴らしい仕事に携われることを感謝していますと意気込みを語ってます。またユニスワップはオンチェーンサバイバルゲームのクリプトザゲームを買収したことも話題になってます。このクリプトザゲームはですね、シーズン2に参加するための NFT パスを15分で完売してまして、人気のゲームとされてます。買収金額は非公開ですが、今後の動向が注目されてますね。このファンダからユニも一時的に高騰しましたが、現在落ち着いてます。ユニの価格は 9.8 ドル、BTC 建てはプラス 3.3%、時価差が19位ですね。市場全体が厳しい中、価格を保ってますが、SEC 裁判を抱えながらも浮上できるのか注目ですね。あとはソラナはですね、ソラナチェーン上でサンドイッチ攻撃を仕掛けていたバリデータ30件以上が、報酬プログラムから外されたことが話題になってます。オペレーターの多くはロシア人だったとされてますね。サンドイッチ攻撃はユーザーがトークンを取引する前に価格を釣り上げて、その高い価格でユーザーに取引をさせて、
差額の利益を取る手法とされてまして、ユーザーの利益を奪う行為としてもだしされてます。まあ、世間 MEB ボットを利用した事例で初の訴訟になったのも話題になりましたけど、これも MEB 系の一つとして挙げられてますね。まあ、ユーザーが普通に取引できる日が来るんでしょうかね。あとソラナ上では期待されている DP プロジェクト IO.net の CEO がトークンローチ前に退任したことや、まあ、ミムマザーを生んだイギアザレアが、マザーがもうすぐアザレアの通信会社の携帯料金を払えるようになると語ったこと、またウォレットアプリフューズをリリースしたスクワーズが1000万ドルの資金調達に成功したことなどが話題になってますね。ソラナの価格は現在156ドル、 BTC 建てはマイナス 0.6%、 時価差が5位ですね。まあ、チェーン上は未だ盛り上がってますが、さらに上へ向かえるのか注目ですね。あと今回はハッキング関連の話題が非常に多いですね。去年の12月にオービットチェーンから盗まれた8200万ドル相当の資金が半年ぶりに動き出したようで、まあ、そのうちの半分以上の4800万ドル相当がトルネードキャッシュで資金洗浄され始めたようです。まあ、当初は元セキュリティ責任者による内部犯の犯行と見られてましたが、まあ、まだ解決には至らず、現在も民事刑事ともに対応を進めているようですね。あとはディーファに UWU レンドが1930万ドル相当のエクスプロイト被害を報告してます。ラプドイーサー、ラプド BTC、ステーブルなどが盗まれたようです。UWU レンドはですね、チームが状況を調査している間、プロトコルは1時間弱前に一時停止されましたと。私たちは状況をすぐに認識し、必要な全ての措置を講じて最善を尽くしておりますのでご安心くださいと、今後の更新にご注目くださいと声明を出しています。UWU のトークンは現在 2.8 ドル、 BTC 建てはマイナス 1.9%、 時価差額950あたりですね。まあ、思ったより下がってないですが、まあ、こちらも復帰できるのか注目ですね。あとはウォレットサービスを提供していたループリングの2要素認証サービスガーディアンが侵害されて500万ドルのハッキング被害が出てます。このループリングはイーサリアム上で最も安全なウォレットと宣伝していた ZK ロールアッププロトコルとされてますが、まあ、今回独自のガーディアンが侵害されてハッキングされてしまったと。で、このガーディアンはですね、ユーザーがウォレットをロックしたりシードフレーズを紛失した時にウォレットの復元を支援するものとされてたんですが、今回これが侵害されたことでハッカーユーザーのウォレットを復元して資金を抜くことができたと。現在原因を調査中とのことです。ループリングのトークンは現在 0.2 ドル、 BTC 建てはマイナス 4.9%、 こちらも信頼回復できるのか、その後の展開に注目ですね。あとはこちらも ZK Sync 上に展開されていたジェムホリックに資金持ち逃げ疑惑が浮上してます。これ約1年前の2023年4月に ZK Sync のエラネットワークとイーサリアムのメインネットの技術的な違いによってジェムホリックの資金が誤ってロックされたことが始まりとされてまして、当時ジェムホリック側は技術的な問題が解消され次第返金すると主張してたんですが、その後資金のロックが解除された後、ジェムホリックの X やテレグラムのアカウントが削除されてまして、まあ、資金持ち逃げは濃厚になったという話ですね。資金額は当初170万ドル相当とされてましたが、現在イーサの上昇もあって340万ドル相当になっているとのことです。まあ、先日も NFT 詐欺で数百万ドル規模で訴訟に至ってますんで、まあ、これもまた事件になりそうですね。まあ、こちらの今後の進捗にも注目です。今日はこんなところですかね。何かありましたらコメントいただけるとありがたいです。よければチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。